日本史の闇、秀吉が激怒した本当の理由、バテレン追放令の裏に隠された日本人奴隷貿易の真実。あなたは知っているだろうか。かつてこの日本から数多くの若者や女性たちが奴隷として海外へ売り飛ばされていた事実を、その数数万人とも言われている。彼らは木の葉のように安い値段で取引され、遠くマカオやインド、果ては南米やヨーロッパまで連れ去られた。二度と日本の土を踏むことはなかったのだ。このおぞましい日本人奴隷貿易を食い止めるために、一人の男が立ち上がった。天下人豊臣秀吉である。学校の歴史の授業では、秀吉はキリスト教を嫌って宣教師を追い出したと教わるバテレン追放令。しかしその裏には、日本の植民地化を防ごうとした秀吉のギリギリの国防の決断が隠されていたのだ。今日は教科書が絶対に教えないバテレン追放令の真実に迫る。第1章、教科書が語る表向きの理由。天正15年1587年、九州平定を成し遂げた豊臣秀吉は、突如として宣教師たちに日本からの退去を命じたバテレン追放令である。一般的に語られる理由はこうだ。キリスト教の教えが仏教や神道を否定したから、一向一揆のように信徒たちが団結して反乱を起こすことを恐れたから。確かにそれも一理ある。しかしそれだけであれほど激烈な命令が出されるだろうか。実は秀吉は当初キリスト教に対して比較的寛容だった。南蛮貿易による実利を重視していたからだ。その秀吉がなぜ態度を急変させたのか。その答えは、彼が九州の地で目撃した衝撃の光景にあった。第2章、秀吉が九州で見た地獄。九州征伐のために現地入りした秀吉。そこで彼を待っていたのは想像を絶する惨状だった。キリシタン大名が支配する領地では、歴史ある神社や仏閣が無残に破壊され、代わりに教会が建てられていた。僧侶たちは追放され、先祖代々の墓さえも暴かれていたのだ。さらに秀吉を驚愕させたのは長崎の町の姿だった。そこはすでに日本の法律が及ばないイエズス会の教会領、事実上の植民地と化していたのである。だが秀吉の怒りを頂点に達させたのはそれだけではなかった。港で繰り広げられていたある商取引の実態を知った時、天下人は震えた。第3章、隠された日本人奴隷貿易の闇。港にはポルトガル船が停泊している。そこに次々と運び込まれていくのは日本の若い男たち、そして美しい娘たちだった。彼らは戦乱の中で捕虜となったり、あるいは貧しさゆえに身内から売られたりした人々だった。ポルトガル商人たちは彼らを火薬一たる、あるいはわずかな銀貨と引き換えに買い叩き、船底に押し込めていたのだ。家畜同然の扱いである。この事実は当時のイエズス会日本循環区長であったガスパル・コエリョ自身も認めている。彼は本国への報告書の中で、日本人は非常に安く買えるのでポルトガル人はこぞって買い漁っていると嘆いているのだ。火薬と引き換えに同胞を異国へ売り渡す戦国時代の悲しい現実がそこにあった。
第4章、宣教師は植民地化の先兵だったのか。ここで一つの疑問が浮かぶ。なぜ神の愛を説く宣教師たちがこのような非人道的な行為を黙認していたのか。大航海時代、ヨーロッパ列強による世界進出は剣と十字架がセットだった。まず宣教師を送り込み、住民を改宗させて精神的に支配する。その後、軍隊を送り込んで物理的に占領する。これが彼らの常套手段だった。実際、すぐ近くのフィリピンはこのやり方でスペインの植民地となっていた。秀吉は直感した。奴隷貿易で日本人の力をそぎ、キリスト教で国を内側から切り崩す。これは日本を乗っ取るための布石ではないかと。宣教師たちは単なる宗教家ではなく植民地化の先兵としての側面を持っていたのである。第5章、傲慢なるコエリョと軍事要塞。秀吉の疑念は確信へと変わる。イエズス会のコエリョは秀吉の権力を甘く見ていた。彼は秀吉に対し自らが持つ強力な襖船、軍艦を見せつけ、さらに私の命令一つで九州のキリシタン大名たちを動員できると豪語したと伝えられている。一宗教団体が独自の軍事力を持ち政治に介入しようとする。これは天下統一を目指す秀吉にとって到底看過できない国家への反逆であった。秀吉はコエリョを呼び出し質問した。なぜ神仏を破壊するのか。なぜ日本人を牛馬のように売り飛ばすのか。コエリョがこれに明確に答えられなかった時、秀吉の腹は決まった。第6章、国防の決断。バテレン追放令発布。天正15年6月19日夜半、秀吉は電光石火のごとくバテレン追放令を発布した。その内容は日本は清国であるという宣言から始まり、宣教師たちの退去を命じる厳しいものだった。特筆すべきはその中で明確に日本人を売買することを禁じている点だ。秀吉は南蛮貿易そのものは禁止しなかったが、宣教師による精神的侵略と奴隷貿易による人的資源の流出を国家の威信をかけて食い止めようとしたのだ。これは欧米列強の植民地化の波に対する日本最初の明確なノーの意思表示であったと言えるだろう。最終章、秀吉が守った日本の未来と現代への教訓。もしあの時秀吉がこの決断を下さなければ日本はどうなっていただろうか。フィリピンや南米諸国のように列強の植民地となり、独自の文化や言語、そして誇りさえも失っていた可能性は否定できない。しかしこの物語は単なる過去の出来事ではない。現代に生きる我々もまた形を変えた国家の境界線の問題に直面している。安易な労働力の受け入れや無秩序な移民政策が結果として国家の治安や伝統、そして国民の安全を脅かすことになるのではないか。歴史は繰り返す。秀吉が危惧したのは単なる異教ではなく、それによって引き起こされる国内の分断と人的資源の流出であった。開国や
多様性という言葉の陰で国家の根幹が静かに蝕まれていくリスク。400年以上前の秀吉の苦渋の決断は、グローバル化が進む現代社会において真の国防とは何か、国民の命をどう守るのかという重い問いを我々に突きつけているのではないだろうか。歴史の真実を見つめることは未来を正しく選ぶことに他ならない。秀吉の決断は差別だったのか、それとも守護だったのか。現代の日本が直面する問題と重ね合わせてあなたはどう考えますか？ぜひコメント欄であなたの冷静な意見を聞かせてください。